はい、どうも皆さんこんにちは、まさかずです。いつもありがとうございます。さあ、こちらはですね、以前ご紹介させていただいたアルビノのアフリカツメガエルですね。今日はですね、こちらのね、以前からいるツメガエルのですね、小さいバージョンというのがですね、ペットショップにいましたのでお迎えしてきました。はい、こちらですね、ちょっとですね、サイズ感がね、わかりづらいかもしれないんですけど、そうですね、体長でいくと5分の1とかそれぐらいですよね。もう大人になっても2、3センチぐらいしかならないんですけど、この品種の名前はヒメツメガエルっていうね、小さいツメガエル、ね、ちっちゃいですね。こちらを6匹お迎えしてきました。まあ、ではですね、まずこの子たちの飼育環境をね、まずはセッティングしていきたいと思います。はい、今回はですね、こちら、ライフレックス簡単外掛け式フィルターセット330センチぐらいですね。この水槽の方にですね、もう1匹だけだったら水もそんなすぐ汚れないと思うんですけど、6匹飼育するとなるとね、それなりに汚れるスピードも速いと思うので、ろ過装置付きのものにですね、変えようと思います。はい、こんな風にですね、いろんな付属品が充実してます。これで確かね、1500円ぐらいでした、ね、トリセツと、まあこれ金魚をね、飼育する方はね、こういう飼育本もあるのでね、スタートキットみたいな感じでね、選ぶといいと思います。はい、という形でですね、水を張って、このフィルターですね、フィルターを通してろ過する、この仕組みは完成しました。でね、まあ、エアレーションはね、いらないと思うので、もうね、こう呼吸しようとしたらね、上まで上がってくるので、もう最低限の、この吸い込み、これでですね、水をろ過する、ね、糞とか食べ残しをろ過するための仕組み、これがね、まあできるんじゃないかなと思って、これからもね、ちょっと様子を見ていこうとは思うんですけれども、これで大方ね、仕組みができたので、ここで蓋をして、そして、ついにですね、ヒメツメガエルたち6匹、この中に入れていきたいと思います。はい、それでは、新しいお家です。どうぞ。これでですね、ひとまずはこれで飼育環境セッティング完了ということで ね、ね、しばらく様子を見て、どうしてもね、水位が高すぎたりとか呼吸がしづらそうだなとか、もしね、あれば、ね、その都度ね、飼育環境のね、セッティングし直して、ね、改善をしていこうと思います。また次回はですね、この子たちに餌を与えるところをね、動画にしていこうと思います。そしてまたその次はですね、これをもう一個購入してきて、ね、アルビノのアフリカツメガエルたち、アルビノのアフリカツメガエル、ね、もう結構大きくなったんですけど、ラクアクアっていうのはですね、水替えが楽になるかなと思って購入したのですね、ちょっとね、こっちのタイプに変えようと思います。で、まあその変えようと思った経緯とかですね、理由、まあそのあたりもね、次の次ぐらいになると思うんですけど、お話をしていこうと思います。また今後もこの子たちにですね、飼育か、餌をあげてるところ、ね、いろいろと動画を出していこうと思いますので、ぜひともチャンネル登録、そして高評価よろしくお願いいたします。またね、繁殖にも成功したらね、その子たちもね、どんどん増えていって、ね、もっと大きい水槽が必要になると思いますけど、ね、そうできたらいいなと思ってます。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。